こんにちは、スペインでサッカー選手してます石田俊です。先週末の試合は僕は前半で、交代と残念ながら交代という感じだったので、45分の出場でした。なのでなく最後まで全員で、ね、練習したという感じです。顔のところと、まあ、足のひすねのところを試合中に、だいぶ強打したので違和感はあったんですけど、血もね回ってくれたから、だいぶ踏んだ時に何か違和感があるとかっていうのは、だいぶ良くなりました。なんでしょう、まあ、今日はオフですけど明日いい練習いいんじゃないかなとは思ってます。で、まあ、練習の中で、まあ、今僕が、まあ、気にしてやってることっていうのはリズムですとスピード、まあ、リズムというかスピード感とあと、まあ、パスのところの、精度だったりとかスピードってところは求めているという感じです、まあまあ、自分の持っているベースっていうのを上げたいっていうのが一番だし、前も話したかもしれないけど速く走るやつに遅く走れば言えるけど遅く走ってるやつに速く走れっていうのはなかなか難しいことよね。だからパス一つもそうだししっかりいいインパクトのあるいいパスピードで常にしてなきゃいけないし、で止めてから蹴るの速さが短くなきゃいけないしというのが僕は今非常にこだわって練習はしてます。で最初の、まあ、練習のところでも必ずパス&コントロールみたいな、ね、練習は必ずある。アップがてらにやる選手ともう練習だしっかりスタートしようってやってる選手とは違うと思う。だからその1日とかは変わらないかもしれない。積み重なっていくと絶対に変わってくるって俺は信じてる。一個一個のところから俺はこだわってやりたい。そのパス出す足の方もこだわらなきゃいけない。回転もそう、こうなんだろうな、スペイン人とかまあまあクロアチアでもそうだけど、まあ通ればいいでしょみたいな感覚はあるんだよね。上に行けば行くほどそこをこだわる選手っていうのは多いし、これもちろん相手が取りやすいボールだったりとかもそうだけど、やっぱリズムとかスピードっていうのはやっぱ常に求めていかなきゃいけないことだと思う。レベルが高ければ高いほど気にしなくてもみんなやってる、やれちゃってる。気にしないからなかなか伸びない、そういうレベルはあると思うけど、でもみんな最初は気にしてやってることだし、それが癖になっていくものだと思うから、もう常に僕は、そこを求めてやっていきたいなと、自分の中でいい癖をつけれるようにやっていきたいなって改めて思うね。積み重ねでしかないし、一個一個でしか自分の能力であったりとか実力っていうのは上がることはないから、僕はこの今28っていう年でも少しでも上手くなりたいし、少しでもいい選手になりたいし、少しでも上を目指したい。でそのために今自分ができることっていうことは、練習のところからそういうリズムであったりとか、まあ、スピードっていうのは求めてやっていきたいなってやっぱ改めて思うね、ないし絶対正解なことと思うから、少しでも上手くなれるようにいい練習をしたいなと思います。まあそんな感じで今日の結果を見ていきたいと思います。ではまた。